どうも、今日の雑学です。バナナは放射性物質を含む。バナナにはカリウム40という微量の放射性物質が含まれているが、人体に影響はない。水は音速より速く流れることができる。特定の条件下で水は音速を超える速度で流れることがある。オクトパスには3つの心臓がある。オクトパスは血液を体中に効率よく送るために3つの心臓を持っている。蚊は大型の血液を好む。研究によると、蚊型の血液型よりも大型の血液を好む傾向がある。火星の日は地球より長い。火星の1日は24時間39分で、地球の1日よりわずかに長い。